オーケー、潜入開始だ。よし、作戦開始だ。まずはやはりお宝探しか。お宝のような匂いはあの城705の方から感じる。ジョーカーたちはあそこに連れて行かれたのよね。ああ、思い出すと腹立つぜ。クソ女王様がふんぞり返ってやがった。じゃあアリスは今もあそこに。なんだかお城みたいになってるね。ジェイルのキングがいる城、さしずめ王城といったところだ。じゃあ目的地はあの王城ってことでいいか。ああ、それで行こう。ジェイルの中はシャドウだらけだ。くれぐれも注意しろよ。オーケー、シャドウは任せろ。配当ソフィーの初仕事か。お手並み拝見だな。探索にどれだけかかるかわからないわ。交代しながら進みましょう。そうしよう。ではいつでも呼んでくれ、ジョーカー。結構敵いるね。気をつけて。こういうやつらの対処法覚えてるか。シャドウの動きを見て後ろから殴れ。逆に見つからないよう注意な。正体を見せろ。チャンス、みんなで協力してたまりかけろ。やったー、奇襲うまくいったね。あ、戦闘は久しぶりだが体は覚えていたようだ。今みたいに敵の隙をつければ有利に戦いを進められる。だが見つかればこちらが不利になる。気を抜かずに行くぞ。奥に進んでみるか。ナビは私に任せとけ。あれは何かしら、気にならない。ターゲットロックオン。行くか。一気に型をつける。このままやっちゃおう。任せとけ。頼んだぜ。あっという間だったな。じゃあこの調子で行こうぜ。おお、宝箱だ。開けよう。いいね、もっと欲しい。シャドウの気配感知。おーい、そっちじゃないぞ。設定した目的地を見て。痛さね。正体を見せろ。タイミングは任せるわ。やっちゃう、やっちゃう。絶対上楽勝だな。今あと少しだ。一気にやるぞ。消えろ。あれ、終わったのか。あっけないな。うん、次も頼むぞ。暴いてやる。うわ、片付けようぜ。
撃ち抜く。余裕の勝利ってやつか。よし、どんどん行こう。この位置、正体を見せろ。もらった、ブルボッコだ。アルセ、ヤックランタン、バイコーン。よし、砲台だ。では片付け。逆転ヒット、逆転にヒット、スカル、いい感じだ。こんなもんかな。やっちまえ。楽な戦いだったわ。このちょっと待った、サーチライトだ。あれに照らされたらさすがにヤバげ。すぐ敵に囲まれちゃうぞ。警備のシャドウもいるな。さすがに守りは固いってことか。正面突破は厳しそうだ。他に潜入ルートがないか探してみよう。お、気になるものがねえか。ねえ見て、あそこからなら入れそう。よし、あそこなら建物自体にたどり着けそうだな。だが、またサーチライトがあるぞ。どうせさっきのより小せえし、いけんじゃね。ささっと通っちまおうぜ。うわ、なんだ今の。近づくと撃ってくるみたい。これじゃあ先に進めないね。ナビ、あれを止める手段はないか。ちょっと待ってて、今調べてる。よし、見つけた。このサーチライトを動かしてる電力は南から供給されてるっぽい。南ってどっち。現実で言うとマルクシティあたりだな。動力源になってる施設があるのかも。よし、とにかく行ってみよう。目指すはマルクシティだ。ジェイルって渋谷そっくりだけど、違う部分もあって迷いそうだね。だな。自分の居場所はこまめにチェックするようにしてくれ。あれ、調べてみないか。覚悟しろよてめえら。任せた。オーケー、任せろ。ぶっ込め。おらおら、まだいんのかよ。任せた。任せろ。あいつは任せてくれ。さあ行く。敵はあと少しだ。さあ行かせろ。どうよ。どうだ、くらいな。頼んだぜ。任せろ。当然さ、勝てぬはずがない。次。マルクシティ、この先だぞ。とりあえず近場に目的地設定しとく。待て、敵だ。
ああいうのに見つかると敵がわらわら出てくんだよな。むやみに敵の前に出るのは避けよう。警戒を強められたら動きにくくなる。何度も見つかっちまったら仕切り直す必要が出てくるかもな。こちらにも敵がいるな。やっぱ倒すしかねえか。だがまだ気づかれてはいないようだな。ジョカ、ここからなら隙をつけるんじゃないか。やるじゃねえかジョカ。さすがね。こうして奇襲をかければ他のやつも楽に倒せそうだな。は何だろうな。ほっほう、これはいいな。よし、捕らえた。目にも見せてやれ。よし、やってしまえ。手応えねえな。よし、どんどん行こう。あ、宝箱だよ。しゃあ、近くにいる奴ら倒していただいちまおうぜ。ちょっと待って、あの宝箱セキュリティがついてる。警戒が強まると防壁が出るみたい。ほとぼりが冷めるまで取れなくなるぞ。敵に見つかりすぎだとお預けか。覚えた。壁の向こうか。扉が見えるけど閉まってるみたい。これじゃ入れないわね。どうする、さすがに越えられる高さではないぞ。もう少し調べよう。あっちの高台まで登れないか。中の様子が見えれば突破口が開けるかもしれない。そうだね、行ってみよう。シャドウだ、注意しろよ。見える。
かったわ。余裕だったわね。どんどん進もう。はっ、よっしゃ、なんかゲット。ここからなら奇襲できるぞ。おー、チャンスだな。うん、落ちてしまうぞ。ケリスラ奪え。ナイスジョーカー、弱点にゲット。楽勝楽勝。しゃあ暴いてこの調子で行こうぜ。やるぞ。ここだ、来い、食らえ。成長してる敵がいる。疾風が隠れてる。敵はあと少しだ。畳み掛けろ。あれ、終わったのか。蹴散らしてしまえ。はっ、気温のせいが弱点だ。手堅くいけ。ちょっと余裕すぎだろ。うん、ジェイルは構造が複雑だよな。マップだけ見てても迷うから注意な。ちょっと待て、そこなんかある。なんかってなんだよ。なんか隙間、どっかに繋がってそうな。ん？確かにソフィーの言う通りだ。空間がねじれたみたいになってる。繋がってるのは交差点の方か。交差点って私たちが入ってきたあたりだよね。つまりここを通れば入り口まで戻れるってことか。現実との行き来が楽になりそうね。補給の機会が増えるのはありがたいわ。よし、ここをチェックポイントとする。位置情報記録しとくぞ。くそ、気力がやべえかも。強そうなシャドウがいるわ。気をつけて。いつでもやれるぞ。正体を見せろ。前に気をつけろ。もらった。ブルボッコだ。いいぞ、この勢いで潰してしまえ。さすがに減ってきたな。一気にやっちまおうぜ。余裕すぎ、歯ごたえない。次もうまくいくといいね。倒れろ。うま
つは任せてくれ。招待バイコン食らえ。うわっすげえな。うわやるじゃねえか。クラルケみんな気力だ。無理は禁物だぞ。アルセイル。ヘリ様、奪え。ナイスジョーカー。さすがジョーカー。ジョーカー、強敵を撃破。さすが。大勝利、イエーイ。よし、行こうぜ。シャドウがいる、気をつけて。ん？気になるものがあるな。誰かやがる。ダルゲ！かかってきやがれ。我が輩たちの力を見せてやろうぜ。踊れ、カルビーぞ。キンキンと。どんどん行くよ。うちら最強じゃない。余裕の勝利ってやつだな。この調子で進むぞ。ねえ、チェックポイントがあるよ。寄ってかない？今のうちらなら楽勝だね。次も頑張りましょう。いるな。亡くなる前に引き上げろよ。これいいものだよね。ねえ、あの宝箱を開けてみない？どうだジョーカー、何が入ってる？いい、満足だ。おお、なかなか壮観だな。なあ、
あの鳥かごみたいなの、なんだ？中でなんか光ってるよね。あれって、お宝？いや、お宝の気配じゃない。姿形は似てるが別物だ。強いエネルギーの反応があるな。しかもサーチライトにつながってる。あれを奪っちゃえばサーチライトも無力化できると思うぞ。やることは決まったな。早速あの塔に向かうとしよう。絶対もどうやって中に入るよ。入れそうな場所は見当たらないわね。空でも飛ばないと厳しいね。提案、下からはどうだ？どういうことだ？この下には地下水路があった。覚えてないか？ああ、そうだ！あったな！確かにあそこからなら入れるかもしれねえな。ナイスだぜ！早速行ってみよう。正体を見せろ。やっちゃう、やっちゃう。おお、瞬殺だぜ。せよ、せよ。これだ。きっと。よ、ほ。疾風弱点の格下だ。サクッと行こう。今だ。あと少しだ。一気にやるぞ。せよ。ますます強くなっちまったぜ。ん、もっと我が輩を頼ってもいいぞ。ニューパワーゲット。いつもこうならいいんだけど。あれ、これラッキー的な。そうだな。敵あとちょっと。一気にやっちゃおう。終わりだ。このぐらい楽勝だよ。この調子でゴーだ。宝箱発見。開けてみよう。いいね。ちっもっと欲しい。はっ、なんかヤバいのいるし。ねえ、あれ、なんだと思う？ロックオンね。仕掛けるタイミングは任せるわ。よし、もらった！もらった！来い！ピクシー、ジャックランタン！これだ、それ、これだな。嘘だ！いただいていく、俺も。残る敵はわずかだ。一気に片付ける。奪え。ジョーカーの追撃がヒット。分かった、食らいなよ。これはスターです。ゲットレディ。旗をつけるぞ。バイバイ。さすがモンスター、華麗だ。ガチだとね。このまま行こうぜ。モンスター、華麗に繋げたな。どんなもんよ。あいつは任せてくれ。おい、よし、しない。強敵撃破、さすがだな。ふん、こんなものか。おう、切り上げっか。
仕事の。何がホストレを売る？いくつ？それでいいか？それでいいか？それでいいか？いくつ？それでいいか？どれにするんだ？ええ、行きましょう。さて、こっからどうすんだ。しかし、また大事件か。ジョーカー見える。この通路の奥、マルクシティの地下に繋がってる。通路というか、水路ね。これじゃ進めそうにないけど。しゃあねえ、泳ぐか。いやいやいや、ありえないから。ここ泳ぐなんて絶対無理。私もちょっと。何か他に方法ないかな。おい、あそこの通気口、ひょっとしてあっちとつながってるんじゃないか。おう、行ってみよう。つか、ここ狭すぎじゃね？パンサーの足当たってるしよ。変なとこ触ったら蹴るから、かかとで。わっ、やめて。それはマジでやめて。おお、うまいこと出られたな。我が輩の名推理的中だ。ここからなら壁伝いに行けそうだね。へえ、怪盗っぽいな。正真正銘の怪盗だぞ。ちゃんとついてこいよ、ソフィー。ふっ、はっ、おお、宝箱だ。開けよう。はっ、いい、満足だ。この先から地上に出られそうだな。お前ら、何者だ。うわ、気づかれた。騒がれると面倒だ。さっさと倒しちゃえ。はっ、まだいっぱいいる。ペース考えた方がよくない？俺だ。いや、俺だ。はっ、疾風弱点で隠したな。サクッと行こう。歩け。はっ、サポートにあと少しだ。一気にやるぞ。ここしかだけど電撃効かないから注意な。延長してる敵がいる。真空が確熱で追撃だ。やるな。すごいな、ジョーカー。片付い。おお、ちゃんと塀の内側に出られたな。アリスちゃん可愛いんじゃん。いけそうだな。どうする。チャンスだ。一気にいけ。うん、やってしまうぞ。追い詰めた。もう片付けようぜ。これだ。歩け。暴いてやる。なんだ。楽な戦いだったわ。あれ、これラッキー的な。ヘリソナ、
アルチルキー、ピクシー、ジャックランタン、タッチッチャー、終わりだ。タッチ電撃は弱点だ、持ってるか。シャドウもそろそろ打ち止めだ。一気に片付けてしまえ。ふん、余裕すぎ、食べんじゃえない。戦闘開始、抜かるなよ。バイコン、ちょっとと片付けようぜ。チャンスだ、終わりだ。よっ、ほっ、余裕の勝利ってやつだな。よし、どんどん行こう。おお、宝箱だ。シャドウか。いいね。もっと欲しい。ある顔もいるぜ。間違いなく被害者のシャドウたちだ。こんなところに捕らえられていたとは。じゃあ助けようよ。いや、あの様子じゃここから出しても意味がないだろう。願いを奪われておかしくなっているなら、それを取り戻さなくては元には戻らんか。くっさ、ずいぶん派手にやってくれてんじゃねえか。貴様らどこから侵入した。見つかったか。行くぜジョーカー。招待ピクシー、食らえ。まだ来るな、飛ばしすぎんなよ。倒れろ。うまいぞジョーカー、ナイスだ。その調子。クソだ。シルキー、アルセーヌ、はっ。俺もさすがに減ってきたな。一気にやっちまおうぜ。一掃する。凍結が助けた。氷漬けの刑だな。これだ。うまい。心臓見事だ。ここか。よし、あとは塔を登るだけだ。一気に駆け上がるぞ。登れ。よっしゃ、てっぺん到着。よし、あの光ってるのをいただくぜ。
それがサーチライトの動力源か。ワンピース？個性的なデザインだね。これ見たことある。アリスのブランドが扱ってるワンピースだよ。雑誌で特集組まれてた。服でサーチライトが動いてたのか？よくわかんねえな。ここは認知の世界だから何か意味があるんじゃないかしら。なるほど、確かにキングの力の象徴ってことなのかもしれねえな。アリスの人気を支えるそのブランドは、いわばキングをキングたらしめる力の源だ。それがジェイルの仕掛けを動かすコアの役割を果たしてるんだろう。そのコアを私たちが取ったんだから、これでサーチライトは止まるんだよね。いや、まだ動いてるやつがある。これと同じコアがあと2つあるっぽい。1つはここから東の方だ。現実で言うと宮前公園らへんだな。めんどくせえけどしゃあねえな。あと2つもちゃちょっと奪ってやるか。他のコアがある場所もここと同じ牢獄だらけの塔なのかな。何か呼び名があった方が良さそうだな。鉄装の間というのはどうだ。なんだよ鉄装って。つかここ間じゃねえだろ。どう見ても牢獄だらけの塔、牢獄塔とでも呼ぶことにするか。なぬ？よし、行こうぜ。シャドウ発見。注意して。この辺りが宮前公園だな。あそこに見えるのが次の目的地か。って目の前じゃねえか。でもここも簡単に入れそうにないわね。回り込むしかなさそうだな。警戒が強まっていてもおかしくない。慎重に進むぞ。しめしめだ。シャドウのやつ気づいてね。あれ、これラッキー的な。よし、手早く片付ける。あっという間だな。何者だ。バレた。騒がれる前にやっちゃえ。おい、あれスケボーじゃね。ちょっと乗ってみようぜ。いいアイディアだな、スカル。うまく使えば敵を一掃できるかも。敵はまだ来るっぽいぞ。力温存しとけ。リアン、今だ。行くぞ。
シャドウは見当たらないわね。そうなところ見当たらないね。上の方に登る方法ないかしら。気になるのはあの辺りか。何かありそうだな。集中して見てみようぜ。侵入できるぞ。シャドウの気配感知。行くぞ。かかってきやがれ。今だ。後悔させてやれ。消えろ。上がっちゃってるし、せっかくここまで来たのに。ちょい待って、それハッキングで開けられるかも。うわ、マジか。そこの機械を調べてみてくれ。私が試してみる。反応ないな。この辺りは平気みたいだ。これはいいな。なるほどなるほど。よし、これならいけそうだ。じゃあナビ、ハッキングを頼む。ハッカー魂見せてやる。じゃあ行くぞ。おいおい、めっちゃ敵出てきたぞ。ハッキングに気づかれたのか。みんな護衛を頼む。みんなナビを敵から守るぞ。アルセール食らえ。さすがジョーカー、華麗だな。さすがジョーカー、頼りになる。よし、こいつは楽しそうだな。早速乗ってみようぜ。
ハッキングすると敵が飛び出してくる場合があるのか。これからはナビの装備も整えて探索に挑む必要があるな。そいつかなり強いっぽい。どっかに隙ができるはずだ。相手の動きをよく見て。行くぞ、奪え。ナイスジョーカー。ジャックに引っ張る。その調子。ジョーカー、気力少なくなってる。気をつけて。嘘だ。はや。まだまだ。ジョーカーの追撃が引っ張る。いただいていく。強敵だ。弱点の呪音属性で攻めろ。頼む。俺の出番だ。奪え。いいぞ。キルヒット。こんなもんかな。じゃあな。こういう時は見てろよ。かい。強い力の象徴だ。モナの読みは正しそうだな。あんなことしなくても本物の超売れっ子だったのに。ハンサー、だったら
どうしてあんなことを？何かきっかけがあったのかしら。とにかくコアは次で最後だ。ここから西の方にある文化町あたりっぽい。文化町、美術館などもある複合施設だな。一度スクランブル交差点に戻ってセントラル街から行くのが良さそうね。おや、これは怪しいな。だいぶ前の勘が戻ってきたぜ。勘だけな。はっ。なあ、あれなんだ。セントラル街を抜ければ文化町だぞ。文化町といえば巨大なバレーホールもあるな。バレエ？知ってるぞ。アタックとかレシーブのやつだな。それはバレーボールだ。いえ、狙いはつけた。あとは任せるぜ。熱い展開じゃねえか。よし、手早く片付け。よし、せっはっ。楽勝すぎてあくびが出るぜ。この調子で進むぞ。おい、なんか気になるもんがあるぜ。ま、そこそこだな。お、ここもハッキングできそうだな。ハッキング始めるぞ。準備できてるか？よし、やるぞ。ちゃんと守ってくれよ。頼むぞ、ナビ。護衛は任せておけ。よし、仕掛けるぞ。みんな、守ってくれない。誰で？おー、やるじゃねえか。うまく使ったな。いいぞ、ジョーカー。おい、スカル、気力は大丈夫か？相変わらず大した能力だな。せよ、あいつは任せてくれ。倒れろ。呪音属性が弱点だ。速攻で片付けろ。私を手こずらせるとは。やるな、任せな。せよ、俺だ。疾風の弱点だ。狙っていけ。よし、お前がますます頼もしく見えるぜ。よし、ハッキング完了。先へ進もう。あれは手ごわそうだな。研ぎ澄ませ。どうする？この距離ならいける。正体を見せろ。なんだ？
スイッチオン。何も起きないな。壊れているのか。電気はちゃんと流れてるぞ。とりあえずほっといてもよくね。先行こうぜ。気力の消耗は激しいな。そろそろ引き上げないか。撃ち抜く。あいつか。暴いてあれやんのか。もらった。フルボッコだ。頼む。オッケー、フェルトナー。俺も手に入れろ。アンサー疲れたぜ。行くよ。アンサー華麗に繋げるぜ。どんなもんよ。とどめ。バイバイ。まだ来るな。飛ばしすぎんなよ。おい、燃やしたげる。あー、火炎が弱点。強いけど頑張れ。タクが何か狙ってる。こちらの能力を下げる気だぞ。使うよ、これだ。頼んだよ。俺たちの勝利だ。よし、先を急ごう。シャドウ発見だ。なあ、あれなんだ。よし、あれは行くぞ。またさっきと同じ機械がある。何か変わった？おーい、やっぱ何も起きねえのかよ。これ以上ここにいても仕方ないか。先に進もう、ジョーカー。よっしゃ、なんかゲット。これで3つ目だね。どうする？また何もなしか。お、なんか作動し始めたっぽい。おう、3度目の正直か。電気は奥の方へ流れてるみたいだ。行ってみよう。シャドウの気配感知。貫け。蹴散らしてしまえ。やっちゃうよ。来い、もう来い。シルキー、ディッシュ、ジャックランタン。火炎が弱点だ。こんがりいっちゃえ。罠の気力がやばい。注意して戦って。炎上してる敵がいる。疾風が隔絶で追撃か。敵あとちょっと。一気にやっちゃおう。かわいそうだな。よし、どんどん行こう。チェックポイント見つけた。記録しておかない？チェック。見える。はっ。研ぎ澄ませ。張り切りすぎたかな、気力が。さっきオンにした装置の電気はここに集まってるみたいだ。あれはさっきナビがハッキングしてたパネルだな。え？あのパネル光らせんのに電源3つも使ってんのか。確かにちょっと考えにくいわね。この先にまだ何かあるのかしら。でも
全部オンにしておいてよかったよね。ああ、出なければ一度ここで引き返すことになっていただろう。さすがの勘の良さだな、ジョーカー。じゃあナビ、ハッキングよろしく。よし、ハッキングタイムだ。護衛頼んだぞ。よし、やるぞ。ちゃんと守ってくれよ。ハッキングを開始する。敵は任せたぞ。招待ジャックランタン食らえ。だからそれバレーボールだ。ジョーカーの追撃がヒット。くらえ。ナイスジョーカー、弱点ヒット。見事だ。正体を見せろ。片付いたな。やだ、もうチャンスじゃん。じゃあやっちまおうぜ。終わりが見えたかな。思いっきりやっちゃおう。シャドウはいないみたい。お、気になるものがあるな。宝箱を見つけたぞ。中身は、何入ってる？ん、
いい、満足だ。チェッ、ここが最後の牢獄島ね。相変わらずでっけえ壁。今までと同じなら扉は閉まっている可能性が高い。どこから潜入する？周りの高台から入れないかな。登れるところがないか探そうか。よし、慎重に行くぞ。シャドウ発見、やってやろうぜ。やっちゃう、やっちゃう。うん、やってしまうぞ。まだ来るか。行くぞ、バイバルセール。敵が減ってきた。そろそろ決めるぜ。成長する敵がいる。疾風が隠れて追撃だ。一撃、まだまだジョーカーの追撃がヒット。あいつは任せてくれ。これで行きましょうか。なんかある、調べよう。で、楽勝かな。皆さん消えろ。あっという間だな。暇すぎて眠くなる。パンサーの気力がやばい。フォローしてあげて。敵の攻撃が来る。みんな備えて。今のうちらなら楽勝だね。うん、次も頼むぞ。気をつけろ、シャドウが近いぞ。行くぞ。なんかかっけー。俺たちの行けるぞ。怪盗団参上。ちょっとと片付けようぜ。スカルが続けて決めた。こんなもんかな。ペルソナ任せた。オッケー、ゲットレディ。全力必殺、問題なし。やったい。さすがに減ってきたな。一気にやっちまおうぜ。
技だぜ。我が輩らしいスキルだな。これでますます頑張っちゃうからね。よし、勝利だな。次行くよ、次。うん、超デッキ。ここからだと周りがよく見えるね。どこか入れそうなところは。おい、あそこ。牢獄の中までつながってるな。あれを伝って中に入れるんじゃないか。でもたるんでるからな。このままだと厳しいぞ。あの観覧車が回ったらピンと伸びたりしないかな。そうね、うまくいくかも。あそこまで行ってみましょう。いけるよ、姿を見せな。あれ、これがいい敵だ。よー、やってしまえ。敵、あと少しだわ。一気に倒しちゃおう。よっ。上に行ったり下に行ったり。うわ、あのシャドウガッツリそうじゃない。気力を使いすぎたな、我が輩。ガスケツスン、どう、目に物見せてやれ。バイコン、ジャックランタン、いけるぞ、ショータイムだ。みんな気力が減ってるな。無理は禁物だぞ。倒れろ。うまいぞ、ジョーカー。ナイスだ。さすがは怪盗団のリーダーだ。炎上してる敵がいる。疾風が炸裂で追撃だ。ここだ。オッケー、この山行こうぜ。カルダ火炎が弱点。強いけど頑張れ。まずい、バンサーが凍ってる。オッケー、入れたい。それじゃ帰ろっか。この時間だぜ。役に立つ。どれを売る？いくつ？それでいいか？いくつ？それでいい？いくつ？それでいいか？いくつ？それでいいか？それでいいか？タイムセール。お、何個欲しいの？ご利用サンクス。何個欲しいんだ？ご利用サンクス。お買い上げだな。何個もこれでいい。ご利用サンクス。うん、サポートは任せろ。到着。んじゃあこっからどうする？はっ。今なら奇襲できるよね。ラルケ。さてやるとするか。いけいけ。ここか。はい。
シャドウもそろそろ打ち止めだ。一気に片付けてしまえ。終わりだ。はっ、疾風属性が有効。どんどん攻めてこう。行くぞ。ちょっと余裕すぎだろ。なんだ貴様ら、そこで何をしている。やべ、見つかった。気をつけろ、あいつ他より強そうだぞ。おい、あのクラッカーみてえなの。攻撃に使えそうね。うまく当てればダメージになりそう。あれはこうやって使うのか。今だけね、人に向けて撃っちゃダメだよ。今だ、来い、食らえ。行くぞ。ヘルスラー、いただいていく。ジョーカーの追撃がヒット。奪え、来い、食らえ。このまま行こうぜ。ここだ、ヘルスラー。強敵だぞ、弱点の死、とどめろ。これで終わらせる。いいぞ、ジョーカー。奪え。うまいぞ、ジョーカー。ナイス。今だ、食らえ。ジョーカー、気力少なくなってる。気をつけて。任せた。うん、任せろ。ヘルソナ、意を示せ。ドロー。まだまだ。ソナの追い打ちが決まった。まずは反射線で受け。痛む。ここでペルソナだ。我が決意の証を見ろ。こいつがしまいだ。ジエンドだ。いいぞいいぞ、ジョーカー、ヘルソナ。ハネ、我が反射を手に引く。さあ、ここでペルソナだ。強敵撃破、さすがだな。任せろ。ここ気にならないか。チェッ。宝箱発見。開けてみよう。これが観覧車の操作盤か。ナビ、動かせそうか。また電気足りねえとかねえよな。その心配はなさそうだ。電力なら十分確保できてる。もしかしてさっきの電源はこの観覧車にもつながっていたのかしら。じゃあちょうどよかったね。あとはお願い、ナビ。よしよしよし、観覧車よ、動け。これで牢獄島に突入できるな。貴様ら何者だ。お前が守っているものをいただきに参上した。そいつを倒してコアゲットだ。よっしゃ、やっちまえ。わかった、カルメン。弱点をついたな。パンサー、まだいけるぞ。どうぞどうぞ。今にメロメロ踊れ、カルメン。ゲットレディ、しばき倒す。ゲットレディ、ペルソナ。ミッション達成だな。最後のコアは CD だね。あ、これ知ってる。よく CM で流れてる曲だね。
売上ランキングもずっと上位のアリスの代表曲。その人気もインチ回心で手に入れたってことかよ。これで全ての動力源を潰せたはず。そうだな、邪魔なサーチライトは消えたと思う。ようやくアリスの王城に潜入できるな。すぐにでも向かうか。ああ、一刻も早くアリスを止めないと危険だ。スクランブル交差点に戻って王城に突入するぞ。なんか騒がしいけど、どういうことかな。それが、地下に落とした奴らが舞い戻ってきたらしく。この前の子たちが仕返しにでも来たってこと？願い出ないんじゃ用ないんだけど。っていうか、そのくらい自分たちで対処できないんだ。申し訳ありません。君たちってほんと役立たず。頑張んないと処分しちゃうからね。で、手は打ってるんだよね。頑張ります。うん、楽しみにしてる。意外とやるじゃん、ジョーカー君。なんだか欲しくなってきちゃった。な、何？それにすごい数のシャドウだわ。クソ、どうなってんだよ。これじゃ城まで行けねえじゃねえか。せっかくサーチライトを潰したのに。あちこちで暴れ回ったからな。アリスに警戒されたか。ナビ、どうにかならないか。簡単にはいかなそう。今はどうにもならん。ここにいても囲まれるだけね。ジョーカー、どうする？仕方ない、一度現実に戻って対策を考えよう。すっかり遅くなっちゃったね。スカ、どうするよ。あの壁なんとかしねえと。いや、差し迫った問題が別にある。腹が減った。で、そこかよ。もうちょっと真面目に。あ、いや、確かに腹減ったな。まずは食事にしましょう。栄養取らなきゃアイデアも浮かばないよ。食事か。店探すぞ。すまないソフィア、すでに私のターゲットは決まっている。ソジロのカレーが食べたい。きっとみんなにもご馳走してくれるぞ。本当か、それは。もうマスターに甘えすぎよ。いつもご馳走になってるんだから。やっとやれるか。なんだ、喧嘩か。ガイズもガイズ人バカじゃった。まあまあ課長。ちょっと君ら、道開けて。ただの酔っ払いかよ。ああ、なんだガキども、こんな時間に。なあ、そこのセクシーなお姉ちゃん、おじさんの相手もしてくれよ。ちょっとやめてください。やろってのか。ちょっと君ら、反抗的な態度取んないでよ。あ、そっちが突っかかってきたんだろうが。このガキ、俺様が礼儀ってやつ教えてやろうじゃないの。いい加減に。はいはい、その辺にしとけって。なんでてめえ。あー、なんつーか、通りすがりの正義の味方です。な、何この人、うさんくさ。何が正義の味方だ、ざけんなおら。おっと、
急に転んでどうしました？いや、なんか一方的にぶん投げてたし。いやいや、百歩譲っても正当防衛だろう。ちょ、なんだお前、警察呼ぶぞ。俺がその警察だ。分かったらさっさと帰りな。え、警察？すみませんでした。あー、こら、こいつ置いてくんじゃねえよ。なんつう薄情な。ま、そのうち目覚ますか。よ、お嬢さんたち、大丈夫だったか。いいってことよ。善良な市民を守るのが俺の仕事でな。気をつけろ、この男、おそらく公安だ。お、察しがいいな。ま、監視を知ってりゃそりゃそうか。ちなみに、そこにも一人いるのは気づいてたか？バカ野郎、何考えて。悪い悪い、この酔っ払いの本を頼むわ。はあ？何なんだこいつ。怪しみ 200% 超えだな。その公安が私たちに何の用？そう怖い顔するなよ。ちょいと事情があってな。お前と折り入って話したいことがある。コーヒーでも飲みながらどうだ。そこはカレーも絶品でな。ごゆっくり。ごめんなさい、私たち警察が嫌いなんです。笑顔で言うな、笑顔で。で、警察が何の用だよ。用があるなら早く言ってください。わかったわかった、前置きはなしだ。本題に入るとしよう。俺は長谷川善吉、警視庁公安部に出向中の捜査官だ。階級は警部補、それなりに偉い立場ではある。警部補って偉いんだな。オーケー、覚えた。あ、どっから声した？今、まあいい。お前に聞きたいことがある。先日テレビ番組の中で柊木アリスへの告白騒動があったのは知ってるか？まあ、だいぶ騒がれたからな。知ってて当然か。まあ、わけあって一応あれにも調査が入ったんだがな。事前に MC があんなことをしでかす様子はなく、アリスに特別な感情を抱いていた形跡もない。居合わせた女性 MC と先週婚約したばかりだったらしいしな。そもそも動機がない。で、警察は今こう考えてるわけだ。心の回答団による会心事件なんじゃないかってな。会心事件って、まさか。去年よく似た事件がたくさん起きたよな。人格の表現、異常行動、精神暴走。会心事件となれば容疑者の筆頭はお前だ。心の回答団のリーダー。薬か催眠術かわからんが、テレビ局に対する威力業務妨害ってとこだな。このままだと遅かれ早かれお前は逮捕される。いや、なんで。ふざけるな。何の証拠がある。ふざけちゃいないが、証拠はまだない。だから話を聞きに来たんだよ。で、ぶっちゃけどうなんだ。は？犯人はお前なのか？なわけねえだろ。だよな。まあ俺もそう思ってたわ。ちょっと待ってろ。あ、もしもし、管理官？今、回答団のリーダーと一緒なんですが、聞いたところ犯人じゃないそうですよ。ええ。え、冗談？いやいや、至って大真面目で。いいから帰れ。わかりました、すぐ戻ります。ってことで、上司の説得を試みてみたんだが、お前がシロだって話、信じてもらうのは難しそうだ。今の電話、本当に？
やべえ、何なんだこいつ。結局何が言いたいのかしら。いくら冤罪だと主張してもお構いなしに逮捕する連中がいるってことだよ。そうなったらお前も困るだろう。俺も事件が解決できなくて困る。そこで提案だ。俺と取引しないか。取引だと？俺は事件を解決したい。そのためにお前の持ってる情報が欲しい。今は解決の糸口さえつかめなくてな。ぶっちゃけ困ってる。そしてお前は逮捕されたくない。そうならないように警察に手を回してやる。どの組織も身内の話は信じるもんだ。効果は大きいぞ。お互いに協力できると思わないか。ぜひ前向きに検討してくれ。悪くない話だと思うがな。いやちょっと待てって。こんな怪しいやつ信用できねえだろ。能ある鷹は爪を隠すって言うだろう。俺もそういう口だからよ。自分で言うか普通。どうする、この男が信用できるのか見極めてから返事しても遅くないぜ。しかしよく泣く猫だな。にゃー、ま、答えは今すぐじゃなくていい。しばらく考えて返事をくれ。いい返事を期待してるぜ、怪盗団。それじゃあマスター、またカレー食べに来るんで。悪いが品切れだよ、あんたにはな。なぜしょうな。なんなのあいつ、言ってることむちゃくちゃだし。何本かネジの飛んだ男だったな。長谷川善吉、名前と似合ってなさすぎだ。でもあの人の言ってることが本当だったら本気で逮捕されちゃうってことか。くそ、何が取引だよ、ただの脅しじゃねえか。でも問答無用で逮捕されるよりはマシよ。罠かもしれないけど情報がないよりはね。ああ、警察が動いてるって分かっただけでもあの刑事と話した価値はある。問題はあの刑事がどこまで信用できるかってことだが。抜け目ないなお前は。だが慎重に考えよう。ねえお前ら、今度は何しでかしたんだ。な何もしてない。ソジロは心配しなくていい。アリスってやつのことだろ。あの告白騒ぎがお前らの仕業だって疑われてる。そんなところか。てか濡れ衣なんだよ。悪いのは全部アリスってやつで。ごめんなさいマスター、また余計な心配をさせてしまって。お前ら悪くねえんだろ。だったら堂々としてろ。濡れ衣は自分たちで晴らしな。おじさま、ご主人の言う通りだな。何かあったらいつでも協力はするからよ。ありがとう宗次郎。まずはアリスのことを何とかしよう。刑事の件はその後だ。アリスが真実を語れば我が輩たちへの疑いも晴れる。そっか、そしたら取引とかいらないもんね。しかし肝心のアリスの城にはこのままでは近づけないぞ。あの隔壁が厄介だな。何か困ってるか、力になるぞ。あの隔壁を開ける方法を考えてんだよ。それは私にも難しいな。双葉のハッキングはどうだ。隔壁につながった端末でもあればそこからどうにかできるだろうけど。端末？操作パネルだったら隔壁の裏にあったぞ。何？マジか。以前通った時に記憶した、間違いない。んなことよく覚えてたな。さすが AI で動いてるだけあるぜ。 AI だ。誰と話してる？また増えたのか。気のせいだ宗次郎。たく、人の店をねじろにしちまいやがって。
俺はぼちぼち帰るからよ。戸締まりは頼んだぜ。あんまり遅くまでやるんじゃねえぞ。ラジャ。まあ、ほどほどにな。問題はどうやって双葉を隔壁の向こうへ連れて行くかだな。何人かで協力すれば登れないかな。無理な高さじゃなかったと思うけど。その間に敵に囲まれてしまうぞ。サーチライトもあったしな。誰かがおとりにでもなって警戒網に穴を開けるしかないか。おとりってなあ。危ねえ役できるやついんのかよ。おとり役、おとり役か。すまない。単独でこの役目ができるのはお前だけなんだ。さすがだぜ。お前ならそう言ってくれると信じてた。大立ち回りを演じてシャドウを目いっぱい引きつけてくれ。だけど危険なのは確かだよね。誰かサポートは必要じゃない？私がサポートする。先行して敵の一団を引き離しておく。そしたらお前の負担も減る。ノープロブレム。よし、作戦はこれで決まった。あとはチーム分けをするぞ。